皆さんこんにちは、Bレジェンド大林です。今回はですね、 BGA のちょっと気をつけていただきたい点についてお話をしていきたいなと思います。私がよく説明している効果といえば、トレーニング中のスタミナの維持とかですね、疲労感の軽減とかね、集中力の維持とかいう効果が期待できるんで、まあトレーニング中、トレーニング前に飲んでいただくといいですよっていうことをお話をさせていただいてるんですけども、この集中力を維持するっていうところに、実はですね、ちょっと思わぬ落とし穴がありまして、これについてね、詳しくご説明をさせていただきたいなと思っています。もちろんですね、BCAA って薬ではなくて食品なので、必ずですね、これから私がお話しするような症状が出るわけではありません。BCAA のメリットとして説明しているようなスタミナの維持とかね、集中力の維持とかいう効果も、飲んだら確実に体感ができるというものではありません。あくまでですね、バランスを取れた食事というのが第一にあって、その上で補助として飲む食品ですので、効果をね保証するものではないんですけども、こういう可能性がありますよということで、一応ですねお話はさせていただけたらなと思ってこの動画を撮っています。 BCAA がなぜこう集中力をキープしてくれるのかというお話になるんですけども、まあちょっと難しいお話になるんですが、人間の体ではですね、いろいろな種類のホルモンが分泌をされています。まあ男性ホルモンとかね、女性ホルモンとか、甲状腺ホルモンとか、成長ホルモンとか、この辺のねものは聞いたことがある方も多いかなと思うんですけども、そしてね、いろいろなホルモンの中にセロトニンというホルモンがあります。このセロトニンもですね、結構メジャーなホルモンなんで知ってるよっていう方もいらっしゃると思うんですけども、幸せホルモンなんて呼ばれていたりしてですね、人間がこうリラックスしてる時に出るようなホルモンと言われています。精神を落ち着かせたりとか、リラックスさせたりとか、睡眠のリズムを整えてくれたりとかするようなホルモンですね。で、まあこのセロトニンがこう少なかったりね、異常が出たりすると、うつ病の原因になったりするなんてこともよく言われたりしているので、知っている方も多いかなと思うんですけども、このセロトニンというホルモンがどういうふうに作られるかというと、実はアミノ酸が原料なんですね。必須アミノ酸9種類あるうちのトリプトファンというアミノ酸がありまして、これがですね、原料となってでセロトニンに変換されるということが起きるわけなんですね。このセロトニンがですね、いいことばかりではなくて、集中したい時とか、体をね興奮状態にしてこう体を動かしていきたい時、まあまさにトレーニングの時ですよね、なんかにセロトニンが多いと集中力の低下とか、あとは疲労感の増加なんていうね症状が出たりすると言われています。体がね活動的な状態にしていきたいのに、そのリラックス状態にさせるようなセロトニンが逆にね多かったりすると、集中力が落ちてしまったりとかね、そういう望ましくないような状態っていうのが出てきてしまうものなんですね。 BCAA というのはこのですねセロトニンの原料になるトリプトファンの脳への取り込みを抑える働きがあります。なので BCAA を取っておくと、トリプトファンがセロトニンに変換されるのを抑えてくれるということで、トレーニング中にセロトニンが増えるのを抑えてくれるので、集中力がキープできる、疲労感が軽減できるというような効果が期待できるわけなんですけども、トレーニングの時はそれでいいんですが、じゃあ夜寝る前とかの逆にセロトニンを増やしてあげたい、リラックス状態に体を持っていきたい時に BCAA をあんまりたくさん飲んでしまうと、今度はセロトニンが欲しいのに BCAA がそれを抑えてしまう、でなかなかセロトニンが増えてくれないということで、寝つきが悪くなってしまったりすることがあるんですね。まあ最初にお話しした通り、 BCAA 飲んだ人がみんなこういう症状が出るわけではありません。私もそんなね、BCAA 飲んだせいで眠りが浅くなったなって感じるようなことってないですし、実際に周りのねトレーニングしてて BCAA 飲んでる人に聞いたんですけども、眠りが浅くなった経験あるって聞いたこともないんで、これを見てる方が BCAA が原因で眠りが浅くなるかどうかっていうところまでは分かんないんですけども、そういう可能性があるんでですね、夜に必要以上に BCAA を飲むのはやめておいた方がいいかもしれない。
ですね。夜にねトレーニングするっていう方でしたら、トレーニング中にね、5g から 10g ぐらい BCAA 飲むっていうのはそれぐらいでしたら影響はないかなと思うんですけども、例えばトレーニング終わった後に 20g、30g BCAA 飲むとかですね、寝る前にも BCAA 飲むとか、そういうような取り方をしてしまうと、ひょっとしたらですね眠りが浅くなってしまう可能性がありますので、ちょっと気をつけていただければなと思います。何事もですね、過ぎたるは及ばざるがごとしと言いますけども、たくさんサプリメントを飲めば飲んだだけ効果が出るというものではありません。あくまでですね食生活の補助になるものですので、どれぐらいの量が適切なのかなっていうのをご自身のね体と相談しながら決めていただければなと思います。今回はですね BCAA のちょっとした注意点についてお話をさせていただきました。他にもですね知りたいことがあればコメント欄に書き込んでいただければなと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。